して豊かに入らず、もう一度甲府のカウンター。さあアディショナルタイムは3分です。この位置からミドルシュート、すごい強力なミドルシュートが決まりました。後半の45分、ビチブチ19試合ぶりのゴール、貴重な貴重な先制ゴールです。このシュートはすごいですよね、最後は右足。すごいシュートですね。児玉さん、徳島の交代なんですけれども、はい、杉本太郎選手ではなくて佐藤選手となりそうです。そうですか。